白鷺くん。そう、分かった。任せるわ。ありがとうございます。すいません。どうしたの？昨日、何かあった？やっぱりそうなの？一昨日は何ともなかったもん。原因があるとすれば昨日だよね。ダンブの練習で何かあった？よかったら話してみて。悩み事なら相談くらい乗るよ。こう見えても私、口は固いんだから。話しづらいことだったら無理にとは言わないけど。私じゃ力になれない？じゃあ、もう何も言わない。でも、覚えといて。ヨシキ君に困ったことがあるなら、力になってあげたいと思ってるおせっかいが、ここに一人いるんだってこと。
心配するのに理由がいるの？私たちってそんなに他人？体調が悪いとか、そういうのじゃないんだよね。午後はちゃんとやるんだよ。いい？もしまたぼーっとしてたら怒るからね。ご飯食べよ。お知らせいたします。お手元のプログラムではこれより赤組チアの演技となっておりますが、それに先立ちまして青組応援団との合同演技を行います。焦ってる。本当にびっくりするのはこれからだよ。特訓の成果見せてあげよ。
よっしゃよ、お二人さん。まあそう固いこと言うなや。おめでたい席なんやし。佐野くんはおめでたい席じゃなくてもそんな感じだけどね。そうとも言いますね。ありがとね。ずいぶん協力してくれたみたいで。いえ、自分のためにやったことですから。おかげさんで楽しくやれましたし。たまもちゃん、かわいいもんね。ええ、まあ。挨拶に行ってきますね。うん。後でちょい付き合ってくれ。話がある。逃げやがったか。最後に一発とどめの蹴りをくれてやろうかと思ったのに。たまもちゃんもお疲れ様。うん、お疲れ様。あんたたちのおかげで美味しいジュースが飲めるわ。変わらず小うるさい男ね。わかったわよ。先輩、お疲れ様でした。そこまで無理しなくても。皆さん。
先輩はあんたと違っておおらかなのよ。まああんたも今回ただ小うるさいだけの役立たずじゃないってことは証明したわね。そう聞こえない？あんたずいぶん株を上げたわよ。私の友達もチアにいるんだけど、おかげで彼氏ができたって喜んでたし。そう、ペアを組んだ相手がいい男だったんだって。一緒か、ちょうどいい。二人ともほのか知らない？寮に戻るって言ってたわよ。ああ、やっぱり打ち上げ誘ったんだけど断られちゃってさ。いいじゃない、差し入れ班は自由参加なんだから。でも他のみんなは来てるのにほのかだけいないのは寂しいよ。それに私の仕事を一番手伝ったのはほのかなんだし。ちょっと行って誘ってきてくんない？少し顔出すだけでいいからって。私パス。来ないものを無理に連れてくる趣味はないわ。ミキちゃん、それはもちろん。マサホ、悪いけど付き合ってあげて。
ほら、行った行った。ここにいるとまた誰かに捕まるよ。じゃあ、見つからないうちに逃げよっか。ほら、早くしないと置いてくよ。お疲れ様。終わっちゃったね。長かった？もうあと1ヶ月くらい練習したい？そうだよね。疲れたでしょう。そう？そう言ってくれると、無理やり引っ張り込んだ私としてはホッとする。ありがとね。飽きた？ありがとうって。でも、みんな感謝してるんだよ。水波に勝てたのは。ヨシキ君のおかげだって。ううん、あの時ヨシキ君が私の背中を押してくれなかったらこうはならなかったもん。そんなことないよ。私だけじゃどんなに頑張っても大したことはできなかったと思う。先輩に逆らうの？意地を張り合うようなことじゃないもんね。でも私はヨシキ君に感謝してる。それは本当。ダメだって言われても勝手に感謝しちゃうよ。私に？なんで？恨まれる覚えならあっても感謝される覚えはないのに。
って無理やり体育祭に引きずり込んだでしょ。昼休みや練習の後、強引に自主練に付き合わせたでしょ。何？ううん、だから大人だなーって思ってた。私は言い出した責任があったもん。人より頑張って当然。あと、ボケっとしてるなって怒ったこともあったし。じゃあ寮長と一緒になって散々からかったのは？でしょ？優しすぎ。そうだね、たまもちゃんや佐野くんも本当に頑張ってたし、ほのかちゃんも。あ、急がなきゃ。いつも差し入れに来てくれてたもん。
ちょっとでいいから顔を出してほしいよね。買い物でも行ってるのかな。どうする？え？そんなの悪いよ。待つんなら私も付き合う。自分だけ。遠慮しとく。じゃあ、私は先に戻ってるね。ここに来るのも今日で最後かな。いろいろあったね。ありがとう。これまで楽しかった。うん。じゃあ、また後で。
なさぎくん。最初から白崎くんとススキの先輩が来るのが見えて部屋に戻ったの。邪魔になっちゃいけないと思って。なんとなく、それにこの前リーダーさんを呼びに来た時、体育祭終わったし、その二人だけで話したいこととかあるんだろうなって。ごめんね、居留守使って。うん、打ち上げでしょ。嘘だと思ったんだけど。あの時先輩が言ったこと、ただの口実だと思ったの、断るための。
やっぱり誰とも付き合うつもりはないって。そういうの、わかるつもり。私も、経験あるから。卒業まで、何も言えないままだったこととか、あるよ。でも、安心した。白鷺くん、泣きそうな顔してたから。失恋したのかと思っちゃった。どうして？まだ何も言ってないんでしょ？言わなくていいの？可能性はあると思うよ。先輩の言ったこと気にしてるの？何も。うん、それはわかるけど。体育祭だって頑張ってたでしょ。白崎くんのおかげで勝てたってみんな言ってたし。それは逆に過小評価しすぎじゃない？でも。後悔しない？私は後悔したよ、とても。白鷺くんにはまだチャンスがあると思うな、私。
さっき僕なんかって言ってたけど、白鷺くんなんかって思ってるのはきっと白鷺くんだけだよ。少なくとも私は白鷺くんなんかって思ってない。打ち上げ行ってくるね。ハーモニカ、素敵だったよ。昨日はどうしたんだ？途中でいなくなっちまった。なんだそれ、どんくさー。まあなあ、それもわからなくはないけど、てっきりススキの先輩とどっかでよろしくやってるのかと思ったよ。あ、そうそう、高橋から伝言、今度飯をおごる。以上。ペアを組んだことうまくいったんだぞ。お前は二人にとっては縁結びの神様ってわけだ。まったく、うまくやりやがったよな。どついてやった。俺たちのスイートな関係のことはよく知ってるだろ？蹴られはしなかったけど、散々嫌味言われたよ。ま、想像はついてるだろうけど、話っつうのはそれ絡みでさ。いや、それはさすがに。なあ、ほのかちゃんって彼氏とかいるのかな？
そう言わずに協力してくれよ。差し入れの時くらいしか顔合わせないからまともに話もできなかったんだ。挨拶程度はな。でももうちょっとこう中身のある話がしたいだろ。割と真面目っていうかおとなしそうな感じだし、いきなり二人で会おうって言っても難しいと思うんだよ。けどお前が間に立ってくれれば安心するだろうし。今寮にいる？じゃあ行くか。バカ、大声出すなって。急がないと誰かに先を越されちまうだろう。お前はまあ先輩のことしか眼中になかったみたいだし、しょうがないけどな。辛い練習の最中、差し入れに訪れる美少女、彼女の優しい微笑みが俺たちの疲れを癒す。お疲れ様、佐野くん。なわけで結構のぼせてるやつ多いぞ。まあな。そういうわけで善は急げだ。ほら急いだ急いだ。じゃあ俺はそこの公園で待ってるから。これで十分だって。おにぎるよ。そん時はしゃあないやろ。嫌だっちゅうもんを強引に連れ出してくれとは言わん。ダメやったって知らせてくれればええよ。気にすんなよ、そのくらい。
ダメならダメで、考えもあるしな。お、新たな出会いを求めて水波を目指すんや。お、バッチリ目は覚めとるで。そうすればクラスの半分は女の子やないか。ま、自分以外みんな女の子っちゅう羨ましいやつも世の中にはおるみたいやけど。まあな。けど体育祭で結構ポイント稼いだやろ。それに1年の1学期や、そんなに差ついてへんって。ヨシキも狙ってみたらどうや。女子校から逃げ出すチャンスかもしれんで。ま、俺ならそんなもったいないことはせえへんけど。無理なことあるかい。少なくともお前の方が俺より有利やろ。体育祭への貢献度もそうやし、勉強も赤点スレスレ低空飛行が当たり前の俺よりはなんぼかマシなはずや。ダメでもともとうまくいったら儲けも。どうせ今より悪くはならんのやし。